昨日15日、ストレイキッズバンちゃんが YouTube ライブにて挨拶論争を提起しました。バンちゃんは7月8日のパリでの合同コンサートで自分に挨拶を返さなかったアイドルがいたということを話し、理由は世代間の違いかマナー意識の違いか今の世代はそうなのかもと挨拶を返さなかった後輩の存在を強調し、アイドルであれば挨拶は基本的なことだという考えを明らかにしました。パリのコンサートに出演したアイドルにはえないくん、アイブ、エンミックスなどがいたんですが、ではバンちゃんは誰のことを話していたのか、多くのネチズンはこれがチャンウォニョン、ナイスはアイブではないかと推測しました。もちろんアイブのファンはこれを否定しましたが、しかし8日のコンサートに出演したアイドルのうち挨拶のことで批判を受けたことがあるグループはアイブしかおらず、今回も容易にアイブが他のアイドルに挨拶を返さなかった姿が想像できたといいます。それもそのはず、アイブは先輩の挨拶にしっかりと反応しない姿をこれまでに数多く見せてきて、さらには歌謡祭で大先輩のアイドルを無視したということも記憶に新しく、これがアイブを挨拶をしないグループだという印象につながり、今回狙撃されたのはアイブだと言われた原因になったといいます。またウォニョンが音楽番組で MC を務めていた時、足早に去っていく姿や挨拶をしっかりと返さない姿、最近でもウンチェのスター日記に出演しないメンバーが待機室に訪問したウンチェに姿を現さなかったシーンが目撃されたことも関係して、そんなアイブが舞台裏でバンちゃんへ挨拶を返さず、今回ライブでの挨拶論争の話につながったのではと言われました。もちろんバンちゃんもやむを得ない理由で挨拶を返さない後輩の存在を明かすこともないと思うので、そんな状況でもないのにアイブに挨拶を無視されて、その複雑な心境を今回ライブで話してくれたのではないかと言われました。 MC 時代ウォニョンは素通りもしてたじゃん、挨拶をしないことで有名だよ、これでアイブの普段のイメージが確認できた、とにかく挨拶は基本的なことなので日頃から意識して徹底してほしいですね。皆さんはどう思いますか？